まずこの資料なんですけど、これコンピューターの速度向上の歴史を、コンピューターの登場から、今まで、速度がどう変わってきたかということをグラフにしたものです。でこれ見ていただくとですね、当初1秒間にですね1回しか計算できなかったものが今、2020年の時点ですけども、だいたい1秒間にですね、40K回を超える、まあ、K っていう単位 あんまり馴染みないと思うんですけども、10の、だいたい、16乗回を超える、計算ができるようになっています。でこれはですね、まあ、そう言われてもピンとこないと思うんですけども、このグラフの傾きを見ていただくとですね、だいたい4.1 年で10、まあ大雑把に言えば5年で10倍というスピード向上なんですね。で5年で10倍これをですね70年間ずっと繰り返しているわけです。でそれでやっとこの文脈ですよね。全てが今ビッグデータ取り扱えるようになっているのはそのコンピューターの進歩のおかげなんですよ。でこのスピードアップはまだ続いていて、これからも、まあ、いろんな人がものすごく努力はするんですけれども、5年で10倍というスピードアップを、繰り返すわけです。で10年経つと100倍ですよ。ですから今学ぶことは実は10年後にはあそういう時代もあったなっていう、その時に100倍になってるわけですよ。というのが、今我々のいる時代 で我々がなぜ、これからそのビッグデータに取り組まなきゃいけない、それは扱える量が飛躍的にどんどん増えていく、でそれをどんどん処理できるようなコンピューターがあって今の時代を、それからこれからの時代を作っていくわけですよね。で重要なことは今を学ぶことではなくて、これから先さらに10倍100倍と進歩していく、その未来を見つめながら学ぶっていうことだと思います。この、資料はですね、まあちょっともう前ですね、2010年頃、スーパーコンピューターの K の、開発をした時に、何を目指すべきか、スーパーコンピューターで何に取り組めばいいか、この時初めてターゲットとしてですね、医療応用というのを取り上げたんですよ。で創薬、応用と医療応用で、この中にビッグデータを、入れ込みました。でこのプロジェクトの提案を私自身がしたので、まあこういう、絵を描きました。でテーラーメイド医療が可能になるとか、あるいは遺伝子から全身の血流までが、体系的にちゃんと予測可能なものになるんだというようなことを、未来を描いて、進めてきたわけです。原子のレベルから、細胞、それから臓器、全身とつながる、カスケードになっている、こういうのが、切れ目なしに取り扱えるコンピューターが出来上がるということを示しています。でこのことは宇宙からですね、我々の今いるところを見たら、そのスケールがちょうどですね地球が画面に収まる範囲からちょうどですね目の瞳が見えるぐらいまで宇宙からずっとこう拡大していった時のちょうどスケール差なんですよ。で、そういうのが現実に使えるようになるという未来を表しています。私自身は何をやってきた？実は頸動脈なんですね。で、私自身は、血流、血の流れがどうなるかっていう、コンピューターシミュレーションをずっとやってたんですけども、で、なぜ血管がこの形をしているのかっていう問いはですね、普通なかなか答えてくれないんですよ。
でこれを原理的に、どういう要因で今の形が決まっているのかっていうのをそのコンピューターを使ってですね、血管の形をいろいろ変えて、で一番いい血管ってどれっていうようなことをコンピューターに試行錯誤させます。でその結果、今の自分の血管と同じ血管の形になったら、それは血管がこういう要因でこの形になるっていうことを意味してるわけですよね。でそういうどういう要因で形が決まってるかということをですね、探る研究をしました。最近実は発端がですね、自分の両親が年老いていろいろ不具合で出てきて、で特に歩いてる時に、こけるとですね、寝たきりになるっていう話があります。でそれで、歩く様子を、計測していくと、こける前兆がつかめないかっていうことを、始めました。でそれで、私の場合和光市に研究所があったので、そこで、健康な65歳以上の方を中心に、そうですね、3年間継続して、歩く様子を撮っていきました。でその結果ですね、3年やったら途中からこける頻度が増えてきたっていうような人が見つかるわけですね。でそういうのの、大量のデータですね、実は何が大量かっていう、その人の持っている歩き方だとか、あるいは体重、身長、歩幅、足の太さとかねそれから、例えば片足立ちが何秒できるか、歩く速度はどのくらいかと、そういういろんなデータを一緒に取っておきまして、なぜこういうのが、転倒に結びつく、こける要因になるのかっていうのを調べてみました。その辺を使って、その解析自身に、AI というかディープラーニングの手法を使って、どういう要因が絡んでいるかということを分析しています。でこういうのを継続していくと、もう少し正確にですね、来年こけますよみたいな話が、できて、そしたら、こういう歩き方が出てきたら気をつけてくださいとか、あるいはもっと気をつけて歩いてくださいというような話を、することで予防ができる、あるいはこういう運動をすることで、予防することができる、そういうふうにつなげていきたいなと思っています。株式会社アライアの金井と申します。私はもともと脳の研究を主にイギリスでやってました。で特にそのなんで脳から心が生まれるのかっていうことに本当に科学として興味を持っていて、で、自分はずっと研究者として生きていくんだと思ってやってました。ただですね、その今はそのアラヤという、いわゆるスタートアップベンチャー企業を経営しています。でそれは大体約6年前2015年の初め頃から日本に帰ってきて、イギリスのラボを閉じてですね、起業したんですが、その、きっかけというのが今後まさに、この医療ビッグデータの話と関係あるんですが、脳の研究も本当にデータを誰がどれだけ持っているかっていうことが非常に大事になってくるだろうと思ってました。というのも私の研究は、その直接医療ではないんですが、その脳のその MRI の画像を見ると、人によって
まあ、どこの部位が発達しているとか、まあ、そういうことがその計算で見ることができるんですね。でそうすると、まあ、この人は頭がいいのかとか、すごく注意力が散漫ではないのかとか、まあ、そういうことを、まあ、ちょっとだけそのデータ分析から見ることができるんですが、一方でその、まあ、MRI 非常に高価なものなので、そんなに簡単に何百人とか何千人とかのデータを、まあ、取ることができないんですね。でなんとかもっとたくさんデータを集める方法がないかっていうことを思ってですね、そのまさにその AI とMRI のビッグデータを合わせることで、いろんな、まあ、人たちが自分の脳の画像を見たらどういう特徴があるのかとか分かるっていう、まあ、そういったサービスをまず作ろうと思って起業しました。で、まあ、一方でですね、まあ、その頃、まあ、まさに、まあ、Google とか、まあ、Facebook とか、まあ、非常にまあ世界中で、まあ、本当にものすごく強力な企業として存在していて、まあ、彼らは本当にその一人一人がどういう人であるかという、まあ、データを持ってるわけですよね。しかも、もう世界的な規模 でそういうことを脳でもやりたいなっていうのが最初の思いとして始めました。でそういう意味で、まあ、それが本当に最初の志であったのと、まあ、あと医療ビッグデータっていうところとも非常に関係深いのかなと思うんですが、一方でですね、実際起業をするとですね、本当にいろいろ難しいことがあって、で、まあ、もともと例えばそのアカデミックな研究者の人は、まあ、多分そのいろいろその制度的なことを学んだりすることはできると思うんですが、やっぱりこの実務的にどうやって事業を立ち上げるのかとか、まあ、そういったところも経験がない中で始めないといけないので、まあ、そこはものすごく苦戦してですね、すごくいい経験にもなったんですが、そういったところもいろいろな人に今後この経験を共有することで自分も起業してみたいなって思ってる方にこう、本当自分個人的な体験が主になってしまいますけど、なんかそこを今後共有していくと、まあ、意味があるんじゃないかなと思ってます。あと、あとでこの顛末がどうなったかっていうのをもう少し話そうと思うんですが、医療っていう観点で、もともと医療目的ではないとは言ったんですが、実際でも本当に医療の分野では、たくさんのデータが取られていると思うんですね。それを本当にうまく活用していくことで、本当に、今であれば例えば認知症を本当に早い段階で予測するとか、そういったことは本当データをうまく集めて適切な機械学習の手法と組み合わせることで、どんどん精度を上げていくことができると思うんですが、そういったところの仕組みを作るというところが本当に、そうですね、その技術だけの問題ではなくて、なんかより社会的な仕組みを、うまく取り入れて、あと、起業家の、我々だけじゃないかもしれないんですけど、いろんな人が起業してそれを本当にこう社会につなぐっていう活動をしていく必要があるのかなと思ってます。でですね、実際、最初その先ほど申しましたように、脳のビッグデータを作ろうというところから始まっているんですが、なかなか自分自身の経験不足もあってですね、それは事業としてはすぐ立ち上がらなかったので、いわゆるそのピボットっていうんですけど、その事業のやり方を、ちょっと方向性を変えるっていうことをせざるを得なくなってですね、でちょうどそれが2016年の終わりぐらいかなと思うんですが、その頃あたり本当にその AI ブームみたいなのが来ていて、いろいろなそうですね、その医療に限らず特に日本だと製造業とかがそういった少し重たい事業者がその AI、特にディープラーニングで何か新しいことはできないかっていう、いろいろ探索が行われてた時期なんですね。で、その時期に我々その機械学習とかディープラーニング の経験結構あったので、それを生かしてもともと考えていた脳から離れて、主にそのコンピュータービジョンの場面ですね、人が、映像で撮った時にその人が何をしているのかとか、そういったことを認識するようなサービスとかソリューションを作ってやってました。我々は実際結構、脳からすごく離れて、自動車とかですね、自動運転とか安全運転とか、そういったところで使うような技術を、結構作ってきています。
で、そういったところで本当にその事業として、地道に立ち上げていくことをやっていたんですが、個人としてはもともと最初にこのアラヤという会社を立ち上げたときは本当脳のビッグデータを作って、自分たちはその脳科学を事業とつなげていくんだって、そういった野望を持っていたので、そこにまたちょっと立ち返ろうということを最近は考えています。で、あとこの間に、我々その AI の技術自身も結構できるメンバーが、すごく揃ってきて、いいチームになってますし、あと、事業を作る、ビジネス側の経験もだんだん溜まってきていたので、そういう観点で今今度脳をかける AI という形で新しく取り組もうと思っています。本当にこの取り組みをしている中で、なんていうの、もともとのこう自分自身のこうなんか基礎研究者的なところと、こう起業して事業を作っていけないかないといけないっていう、なんかそこの、すごくなんか違う種類の能力みたいなものを、バランスよく、やっていく必要があるんですが、それも、最初のその、脳の研究もデータをたくさん持っている人たちが今後勝っていくだろうというふうに考えたように、他の、いろんなところで本当にこの産業と結びつくことで、基礎的な知識、基礎研究も進んでいくっていうことがあると思っていてですね。で、例えば、まさに AI の分野は実は、ずっと長い間基礎研究的なところは、ずっとあるんですね。今本当に例えばなんかアルファ5ですごい語が強いAI できたとか、そういうのは一般の人にも分かりやすいんですが、もう実際は本当にものすごく数学的な考え方があって、で、今ほどいろんな人が AI って言わずに地道に研究している人たちがたくさんいたと思うんですけど、それがやっぱりその産業の応用可能性が出てきたことで、ものすごくお金がついて、いろんな人たちが、これを、勉強して仕事にしようっていう人たちも出てきますし、あと、その裾野が広がることで、やっぱ研究自体はものすごく進むようになったなと思ってます。そういったことが今後脳科学でも起きると思っていて、そこを我々は、自ら引き起こしていきたいなということを思ってます。なんですが、AI と言ってると、基本的に扱っているデータが、個人情報とかそういったところは、若干センシティブなところあるかもしれないですが、でも医療とかに比べると、全然なんていうか軽い、なんか意味合いが軽いところが結構あると思うんですよね。外で人が歩いて映像を撮っているだけであれば、そこの本当プライバシーの問題とかあると思いますが、なんかその情報がなんか危険であるとか、その度合いはすごく低いと思うんですね。そういう意味でそのいろんなことが簡単に試せてたとは思うんですが、一方でなかなか医療データになると、誰がアクセスできるのかとか、そういったところが非常に複雑なところがあるので、そういう意味では何でしょう、まだこれからそこをどうやって活用していくかっていうことが非常に重要になっていくんではないかなと思っています。でそれからですね、あと今改めてもう一回その脳をやろうと思っている理由なんですが、最近その内閣府主導で始まったムーンショット事業というその2050年にものすごく夢みたいな目標がいくつか立てられているんですけど、その中で我々今取り組んでいるのが2050年までに人類を時間と空間、身体と脳から脳の制約から解放するっていうすごい大それた目標があるんですね。で、それを本当なんか国主導でこういうことをやってみようって言ってることも面白いなと思うんですけど、その中で本当に脳を自在に、自分の脳の中身をよく理解して、でその脳の信号をコミュニケーションとかに自在に使えるようにしていくと、本当にこう、今までの我々の生物的な制約からどんどん解放されていく可能性があるんではないかなと思っています。で、我々このアラヤという会社で最初に始めたのはこの脳の画像の解析だったんですが、このムーンショットの文脈ではそのブレインマシンインターフェースというものがあってですね、この脳から信号、脳波とかですね、
そういったものを取ってきて、でその人が 何を考えているのかって、そのズバリとはなかなかわからないんですが、そのでもあの、まあ、身体障害を抱えていて体がうまく動かせない人とかが、なんかこの、まあ、あれを取りたいとか、その何をしたいと思っているその 目的とか意図を、あの脳波、まあ、脳の信号、いろんな取り方あるんですけども、そこから読み取って、それをまた AI で実行するっていう、その、まあ、我々はその AI 支援型 BMI って言ってるんですけど、まあ、そういったその、まあ、人に役立つ脳情報の利用方法というのを、あの、まあ、実用的なレベルで使えるようにしていくというのを、今、新しい目標として考えています。そのムーンショットなんですが、あの、その、目標1 の、 あの、 そのプロジェクトマネージャー、PM って呼ばれるんですけど、それにあの私が採択されまして、でまあ、日本、まあ、全国いろいろな研究者に声をかけて、一緒にこれをやろうよと言って、でそれであの、まあ、予算を配分して、あのまあ、チームとしてその、まあ、少しあの遠い目標かもしれないんですが、こうみんなが自分の脳の情報を活かして、あの遠くのものをコントロールするとかですね、そういったことを実現していこうかなということを考えています。で、まあ、より長期的にではですね、まあ、本当に、まあ、ちょっと映画とか SF の世界みたいですが、本当に自分の考えていることが他の人の脳に直接伝わるみたいな、ね、あの、まあ、頭で考えた、まあまあ、考えていることがインターネットと直接つながるみたいな技術を、あの最終的には作っていきたいなと思ってます。ただ、まあ、そこにたどり着くときにもやっぱりこの産業化っていう観点が非常に大事だと思っていてですね、まあ、最初はあのなんて言うんでしょう、本当実験的にこれは技術的に可能なのかっていうところもあるかと思うんですが、なんかこれが本当にすごい役に立つぞってなってくると、本当社会として、まあ、新しい、まあ、産業界からも、まあ、いろんな国とかからもあの、まあ、投資が入って、まあ、そこの、まあ、分野があの活発になるということがあるんじゃないかなと思ってます。ただですね、やっぱりこの脳を扱う場合には、まあ、普通の、なんでしょう、なんかスマホのアプリを作るだけの、あの、会社であれば、まあ、作ってみてユーザーが増えるかどうかっていうところだと思うんですが、やっぱり、その、例えば脳の情報を、まあ、患者さんに使ってもらうとか、まあ、そういうことになってくると、やっぱりその、まあ、医療っていう、あの、まあ、文脈で、一番最初に試すことになると思うんですね。なので今後その新しい、まあ、あの脳産業、まあ、ニューロテクノロジーの分野があの出てくることになるとなると、あの最初は医学的なその意義があるのかという、まあ、そういった検証から始まって、でそれでどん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 安全性が高まっていくと、あこれは普通の人でも実はなんか脳を手術してあの直接インターネットとつないだ方が便利なんじゃないかとか、まあ、そういう世界にさえなってくるんじゃないかなと思ってます。MRI の進歩と、それからデータベース、ナショナルデータベースを作ってもらいますので、その話を2つさせていただこうと思います。まず MRI の進歩ですけれども、1980年ぐらいから MRI が使われだして、私が卒業したのが84年です。その時にちょうど超伝導 MRI というのが日本に初めて入りまして、その時は脳腫瘍とかが対象でした。その後90年ぐらいから脱髄とかいうちょっと神経内科の病気、そして95年に EPI という手法ができて、で脳卒中ですね、脳梗塞に使われるようになりました。その後2000年ぐらいからは3次元的に脳のデータを取れるようになって、それを解析して、脳の認知症などが対象となりました。でそれを順番に考えますと、最初の頃は60キロバイトぐらいのデータしかなかったものが、今は50ギガバイトぐらいになっています。つまり100万倍のデータ量になっています。でそれに従って そのデータ量の進歩に従ってできることが増えていって、で解析の方法が進んで、で今の進歩があるという感じで、拡散テンソルトラクトグラフィー、先ほどから、見せている絵なんですけど、
そういうあの脳の繊維が見れるような絵も描けるようになったのは、あのデータが 大量のデータを使えるようになったことだと思います。つまり、データが増えることが質的な変化、量の変化が見桁とか違うと質的な変化を埋めるのではないかということで、ビッグデータが大事なんではないかと思っています。もう一つ、違う取り組みで、放射線データを貯めて、放射線関係の医療データを貯めてナショナルデータベースを作ろうという動きがありまして、AMEDの予算で、他の病理や、内視鏡などと合わせて、JEDI という取り組みを作って、放射線関係は JMID という名前でジャパンメディカルイメージデータベースというものを作って、東大、阪大、京大、九大、慶応、順天、岡大のすべての CT を旧大のデータベースに送って、それを、国立情報学研究所に送って検討しています。で現在2億枚のデータが集まっています。で AMED のプロジェクト自体はあの内視鏡とか病理とかもあるんですけれども、放射線のデータがその 99.5% を占めています。つまりインフラが放射線は整っていますので、デジタル化がすでに終わっているためにすごくたくさんのデータが集まってきて、それを使って、AI を作るだけではなくて、被曝の管理とか、放射線なんで被曝の管理とか、それから標準化ですね、あのいろいろな大学から送ってるんで、そのデータがこう同じようになるようなあの、データをよく鳴らすような作業とか、また同じ聞く取るときに同じようにするとかいうことができるようになっています。で AI としてはちょうど COVID をみんなで集めて、あの名古屋大学の先生が COVID の、データからあの自動診断する AI を作りました。そういうのを作ることによって、ずっと送られてきたデータを AI が真面目に観察していれば、サーベイランスですね、どのくらいコロナの人が今いるかということが分かるようなあの使い方ができると思います。つまりデータを集めることによってすごくいろいろなことができるので、あの今後データサイエンスというのをもう集めることが大事、まず大事で、それを、順天にいれば、かなり自由に使える状態になっているので、ぜひあの一緒に研究したいと思います。脳のところで、AI って最近言うと、大体ディープラーニングなんですけど、あのやっぱりなんかディープラーニングですごく威力があるなっていうのが画像で、そういう観点では、脳というか、特に MRI とかですね、あの、相性がいいのかなというのは思うところですね。一方で何でしょう、なんかディープラーニングは、結構中身がブラックボックスだっていうことが言われていて、人が見て結果を見ると、うまくいってるねってなるんですけど、なんかあのそれを実際医療の現場で使おうとすると大丈夫なのかとか、結構コンサバティブな反応もあるんじゃないかなとか、その辺はすごく事業者としては気になるところではありますけど、どうですかね。あのヒントンさんが2016年かな、放射線科医は崖の上に飛び出してるのに気がついてないコヨーテだっておっしゃってですね、それが放射線科医のなんかあの標語になってですね、どうなっちゃうんだろうと思ったんですけど、結局なかなかあの僕らがやってたことが複雑だったということが分かってきて、画像が人工知能で扱えるようになったんですけど、あの総合的な判断というのはなかなかやってくれなくて、AI が少なくとも今出回ってる AI は、あの一つの仕事をすっごい一生懸命にやる、
で僕ら AI と比べて分かったのは、あの一つの丸い形が例えばあの脳転移とか、まあ、皮膚科の方がいいかな、皮膚の湿疹だけの写真を1000枚集めて勉強させると AI の方が勝つみたいなんですよね、うんうん、でも分布とかと僕らは分布も見てる、皮膚科の先生は分布も見てるし、うん、患者さんの年齢とか病歴とかも気にして診断してるので、うん、この辺その一個ずつを真面目に見た AI が一個ずつしか見ない医者に勝ったとしても、うん、それって勝ったと言えるのかな、うん、確かに、そうそういうことが意外に多かった、うんうん、だからあのまだ崖の上には落ちていないというもう5年経って5年から10年後に、うん、あの放射線科医はなくなるだろうっつったら、うん、5年経ったけど大丈夫だねっていう感じで、うん、で逆におっしゃったように、うん、何を見てるのかわからないので、うん、あのただ知らない人が見ると肺の結節を探すすごい優秀な AI で、うん、肺の結節あなたは AI が見ました、うん、肺の CT 見ました、そこすごい肺の結節を AI が見ましたと肺の CT を AI が見ましたって本当はすごいギャップがあるんですけど、うん、そこを誰かが誤解すると、うん、あの肺の結節しか見ない AI が、うん、あのどんすっごい立派な大動脈瘤見逃してるのはよくあるんで、ね、あの それに骨折もあるし、うんうん、乳がんもあるし肺の CT っていっぱい写ってるんで、うんうんうん、僕らそういう落とし穴をいろいろ聞いたり、うんうん、自分で学んだり他の人から聞いたりして、うんうん、あの気をつけてるところがあるわけですけど、うんうん、AI さんはまだそこは一つの AI は1個だからたくさん組み合わさないといけないけど、うん、でも教師データがないやつは結局、うん、ダメなの で、ね、そうです、だからあの珍しい病気にはいつまでも対応できないんじゃないかなと確かにそれはありますね、はい、で、まあ、あの AI が今後どんどん発達していくと、うん、すごくいいところが多いんですけど、うん、あの医療の中にもどんどん入っていくと思うんですけど、うん、まだあの人間がやるところと、うん、まあ、AI を使う人間が勝つと、うん、要は今はあの、ね、AI を使わない放射線科医はいなくなる、うん、AI を使う放射線科医だけが生き残るみたいな言われ方をして、うん、あ、そういう状況なんですね。単に、一つの目的のために画像を見るんじゃなくて、全ての病気の可能性を見ながらデータベースとして構築するっていうような未来もありえますよね。そうですね。なので必要なのはでっかいデータなんですよ、うん、いっぱいデータが入ってるデータがあれば、うん、多分賢い AI が作れる、うん、まあそのうち、はい、まあ、あの正常と異常を見つけなさいっていうやつもなんかやられるようになってきたようなんですけど、そういう手法もあります、ね、でもそれがすごくよく働くようになるにはすごくデータが必要で、特に画像は画素数がでかいので、まずその集めていろいろやっていくうちに多分副次的にもっと面白いことが出てきてくるんじゃないかなと思います。そうですね、はい、あとはあの、まあ、今のお話にあったようにこの AI で、まあ、本当に一つのことのために作るパターンがすごく多いと思うので、だから何か新しいことをやろうとすると毎回最初から作ってということで、なんかこう全体的に見るみたいなのが、まあまあ、現状はあまりできてないのかなとは思うんですけど、はい、でもおそらくそのなんか全体を見るみたいな時におそらく医療の場面で難しいのが、きっとなんていうか、なんかデータに なりにくいような情報っていうのがあるんじゃないかなと思うんで、まあまあまあ、おそらく患者さんとのインタラクションとかもなかなかデータ化するのが難しいんじゃないかなとか、まあ、でもおそらくそういう人だから解釈できているようなものっていうのも、うん、まあ、あるのかなとか思うんですけど、うん、その辺も吸収していけば、まあ、徐々に追いついてくる可能性もあるかなとか、そういう期待はするんですね。多分あるんでしょうね、うん、だから この先、うん、多分そのデータベースの作り方とか、うん、そのなんていうんですか、アノテーションっていうんですか、うんうん、あの どういう情報を付加していくかっていうところが肝になっていくわけですよね、うんうん、まさにそうです、うん、
で、そうです、まあ、我々アノテーションで思い出したんですが、アノテーションの仕事っていうのがめちゃめちゃたくさんあるんで、その、はい、まあ、結局、まあ、人が見てやれることはやれるんですけど、ただなんかその人類が今後見ていかないといけないものを先に全部見てしまおうみたいな感じでひたすらなんかアノテーションばっかりやってる会社とかあるよね。ただやっぱりそこもやっぱり医療の場面になるとやっぱり医師の方に診断してもらわないといけないので、やっぱりそこがなかなか、まあ、他の業界と比べてボトルネックになりやすいのかなっていう、ね、放射線科医の仕事の一つにアノテーション付けっていうのがだんだん出てきてただいろいろある、まあ、レポート自体が、うん、僕らレポートはつけてるわけで、うん、そこにレポートに1枚、うん、1000枚ある中の1枚だけ貼り付けてる、うん、それでさらに丸ついてたらすごい立派なアノテーションなんですね、うん、そうですね、確かに確かに、うん、で言葉で書いてあるんで、言葉がちゃんと翻訳できれば、うん、つけてもう覆ってるにかなり近いんですけど、うんうん、なかなかやっぱり最初は覆って仕様だったらそこを囲ってくださいとか言われますけどね。あとその、付加的な情報をたくさんつけていくと、今度こうプライバシーの保護の観点からそのデータベースを作るときに難しさってのは出てくる、ものすごい大変です。特に医療データですので、まあ、だから今はその画像は画像だけにして、うん、はい、余計なものはみんな取っちゃって、はい、それでもやることがいっぱいあるので、はい、でもだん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 こういろいろな付加データを足していこうとすると、個人情報がどんどん入っていくわけで、画像だけだとお気軽でいいんですけど、うん、ということで、まあ、今先ほど申し上げたやつは画像だけ集めてるんですけど、今後それが難しくなってくる。この順天堂のコースだと、その なんていうんですか、このなんか医療データの、まあ、データサイエンス、ちょっと特殊な知識がいるのかなと思うんですね。その一般のデータ、まあ、そのただ分析の仕方を学ぶ以上に、そのなんか医療データどう扱ったらいいのかとか、なんかその辺のことは学べるコースなんですかね。そうですね、医療データの、法制関係も、うん、学ぶことができるようになっていて、うん、結構そこだけ、売りにしている大学もあるようですけど、うん、まあ、そこまではないですけど、うん、専門家がいて授業をするコースにはなっています、うんうん、だから、次世代医療基盤法と個人情報保護法に関しては、うん、ある程度の知識が必要で、それに関しては教えられるようにはなっています。多分、まあ、データサイエンスあらゆる分野で、まあ、必要なので、まあ、そのなんか数理的なところは、まあ、結構、まあ、学部とかでもいろいろみんな学ぶんじゃないかなと思うんですけど、やっぱりなんかその仕事で使おうと思ったら、まあ、それぞれの専門的な知識が必要になってくるのかなと思うんです、ね、はい、あとは修士の配属によっては実際のデータに触れるようにできたらいいなと、うん、考えていますし、うん、実際今の修士さんは、うん、使って解析している方も多いと思います、うん、はい、じゃあ本当のデータで、はい、それも研究的にやるんですか？そうですね、だから中外に持ち出さなければそこで研究して、うん、研究した結果だけを発表するということなので、それはいきなり本番で本物のデータが扱えるとすごく魅力だと思います、はい。いや実は人の全ゲノムシーケンスが読めるようになりますよね、うん、でそれも、まあ、かつて1000ドルって言ってたのが100ドル単位でできるようになると、うん、それが、まあ、もうすぐですよね。そうすると、なんか人間ドックとか定期検診みたいなところで、うん、コスト的には引き合うところまで来る。でそうするとこの人が何歳ぐらいの時に例えばこんながんにかかるみたいなことが特に家族性のやつなんかだと予測できるようになりますよね、うん、確率は的にどうかっていうことは出てきそう。アンドリーナ・ジョリーでしたっけ、あ、はいはいはい、乳がん、
なんかあんな世界が多分もうすぐ、うん、あのもっと他の病気に対しても出てくるんじゃないかなと、うん、僕も専門家じゃないんですけど注意しなきゃいけないの遺伝子でかなり率が変わるやつっていうのは50個とか、うん、はいはい、言われているようです。でそれ以外のやつがどうなるかっていうのはこれから、はい、調べていかなきゃいけないけれども、うん、結構いろいろなものが混じってると難しいところもあると思うので解析法とかが非常にこれから重要になるんだと思います。あとはゲノムだけではなくて他のデータと合わせていった方が多分質が違うものが入ってた方が、そうですよね、生活習慣で変わるものもいっぱいありますからね、そういったものを合わせた解析って多分まだできてないので、はいはい、今後の課題なんじゃないかと思いますし、画像に関して言うと画像は画像なんですよねすごい恐るべきことに画像は画素数がでかすぎて他のデータと一緒にするとさっきちょっと見せたように、ああ、はいはい、画像ばっかりデータ量が多くなっちゃうんですよ、うん、で、一つの画像ばっかりやってるとすごくその、多重比較というか、うん、もう画像1個あるとその人の、うん、100万人いても100万画素なんてすぐなんで、うん、100万人のデータここの値がこれで全部こう当たっちゃうんで、うん、すぐ他のデータ持ってこなきゃ本当はいけないということになるんですけど、うん、まあ、そこのところをこれからみんなで解決しなきゃいけなくて、だからやることが非常に多くて、うん、まだ未発展の分野というか、うん、これから画像だけでもやることいっぱいあるのにさらにいろいろ混ぜてったら、いっぱいやること多すぎてさらに運がいいことに画像のインプットが進歩しているので、だから撮り方とかが変えられるので、うん、そうするとまた根本的にゼロから集め出して始めるという楽しいことが始まる、うんデータ使える人はいくらいても足りなくなるんじゃないかなと思いましたし、結局放射線医療画像ってやってたのはデータ集めてそれを解析することをやってたので、データサイエンスだったんだなと思いました。あ、そうですね、まあでもサイエンス全般がデータサイエンスなんじゃないかなっていう感じもしますけど、まあ、ね、まあ、多分放射線科に限らずあらゆる分野で計測の性能はひたすら上がっていっていて、だからなんか本当解析しきれないぐらいのデータが、まあ、あちこちでどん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 出てきていると思うんですね。まあ、そういう意味ではその解析する人いくらいても足りないみたいな世界にはなってきているのかな。そうですよね。まあ幸いなことに、うん、一方ではコンピューターの開発をやっているところは、うん、一体これ以上どんな計算の需要があるんだと思って見ているのでこれはある意味好都合かなっていう、うん、そうですね、まあ、我々その、まあ、実際そのデータサイエンスとか、まあ、AI を作ることをやってる人、まあ、エンジニアを、まあ、たくさん雇っていてですね、まあ、その実際にその AI とか作れるっていうそういう技術を持ってる人って、まあ、非常にまあ、価値が高いというか、まあまあできる人はいっぱいいるんですけど、なんかすごいできる人っていうのはすごく探すのが難しいんですね。なので、まあ、そういう意味では本当に実際のデータを使って解析したことがあるとか、なんかそういう経験を持っている人は本当に希少性が高くて我々常に探しているなと思います。あともう一つはですね、多分それだけじゃなくて、まあ、実際にエンジニアとして作る立場でなくても、まあ、少し触ったことがあって、でなおかつ何でしょう、この事業を作る観点でそれがどういうふうに役に立つのかとか、なんかどういう規制を乗り越えていかないといけないとか理解しているとか、なんかそういうなんかちょっと幅広い視点でうまくこの活用するためのまあ、十分な知識を持ちながら、それをもっとただエンジニアとしてコードを書くだけじゃなくて、その外の世界につなげていける人材、はい、まあ、そういう人が本当必要になっているなと感じています。私自身思っているのは、そのどう応用していくか、うん、まあ、使う方は
実際のその仕事の中あるいは研究の中でやっていけばいいことだと思うんですよね。で、それよりもやっぱり着想としてそのこんなのは向いてるけどこれは向かないよねっていうのはあるじゃないですか。あるいはそのデータベースが拡充していけばここはこう精度が上がっていくとかいう話と、一方で方法論がもう少し拡張しなきゃダメだとか工夫しなきゃダメだ、その2つが切り分けできたり、それからどんな分野どんな新しい分野に応用していくかっていう観点で見てくれる、そういうこう着想の新しさまで教育できればなっていう気がします。でどのみちその AI のツールなんて、こういう言い方するといけないかもしれない一人でできるもんじゃないじゃないですか。その世界中でいろいろと開発をやってるわけなので、その必要なのは多分その どういうところへ応用していくかっていう話と、やっぱり向き不向きが分かっていて失敗しないやり方で、あと多分根本的に、方法として足りない、例えば脳的な発想は今の AI 機械学習ではできませんよね。でやっぱりそういう限界を今度突破できるような人をやっぱり育てていかないといけないじゃないですか。そうですね、もう研究者を育てる観点では本当そういう新しいものを思いつくなんか情熱を持った人っていうのは本当一番大事だなと思います、まあ地道な身近なところだとデータが EPI 法でわーっと取れるようになって、でわーっとこの EPI 法って何使うんだろうと思っていたら、日本人の小川先生がなんかちょっと色変わって見えるぜっていうネズミの結果なんですね。それが人にやったらやっぱりなんか血流が変わってるところが分かるとか、でさらにそれがなんかどうも機能と関係あるとか言ってファンクショナル MRI が95年あたりにできたんですけど、今やもう大抵日本の生理学教室の半分ぐらいは、脳をやってる人の半分ぐらいはファンクショナル MRI は少しはやったことがあるというぐらいのものになったので、今おっしゃったようなこう新しくできた、いっぱい取れるようになった、でも何するの、実は多分同じとこ何回も撮っててその微妙な変化を見るとか、今言う後から見たらそれをやったんですけど、でも前向きに何も映ってね、2回撮っても目で見ても分からないね、目で見て分かることだけそれまでやってたのを、目で見て分からないことをいろいろやるようになったら全く新しい世界ができたっていう、そういうのをまあ僕は地道にこういろいろのデータのそばにいて気がついていく人ができるといいなと思う。で多分医療系だとそれが比較的やりやすくて、でデータをこう出す装置の方からちょっと手を加えたりとかもできるので、まあ多分データいじりがちょっとできて、それから医療系のニーズが分かっている人っていうのはすごく面白いことが続くんじゃないかなと思ってるんですけど、でもデータをいじれるっていうのがそうなると大事でしょうね、はいはい、計測のところからやれる、はい、という意味ですよね、はい、計測からできますし、ね、あとその出す人も変えることができる、お薬を変えたりとか、それが計測できるので、そこはまあただ見てるだけでデータドリブンでこうやって見てるんではなくて、介入もできるところがまあ医療のまあいいところではあると。今人の体の動きを計測し分析することをやっています。でこれはまあ花形で言えば、野球選手だとか、スポーツの、一流選手、あるいはその、どうしたら そこまでうまくできるのかっていうようなところの分析にも使えるし、先ほど話をしたように
お年寄りがどうしてこけるようになるのかっていうような分析にも使える、まあ、そういう意味でなんかいろんなところで使える技術で、でこれは時系列のデータなので非常に大きなデータになります。だこれをなんか一緒に、分析して、何か新しいことができたらなと思いますので、ぜひ一緒にやりましょう。データサイエンスとか、医療の分野で活躍したいと思っている方にもぜひ来ていただきたいなと思っています。で、まあ、我々は会社なので、まあ、そこから優秀な人には我々のところ来てほしいなとも思ってますし、あと自分自身起業した経験とかを共有して、データサイエンスを身につけて今後、新しい産業を作ったりとか、そういう野心のある人に、たくさん出会いたいなと思ってます。医療の分野で伝統のある順天堂が全く新しいデータサイエンスのコースを作ります。非常に、有名なまたは有能な楽しい先生方が集まったと自負しております。これを卒業した人が医学の知識とデータサイエンスの知識を持ったほぼ無敵の人材になるんじゃないかと思いますので、楽しいコースにしたいと思います。ぜひ一緒にやりましょう。